皆さんこんにちは。今回の動画のテーマは4つのテーマのうちの1つ、指数入れ替えについて、特に3月末の日経平均の入れ替えについては半年に1回の非常に面白いイベントとなりますのでご紹介したいと思います。こちらのテーマについては毎月1回のペースでお出ししていますけれども、3月と9月半年に1回は日経平均の入れ替えのタイミングとなります。それ以外の月に関してはトピックスであたり海外の投資家が主に使う MSCI などが順番に巡ってきますけれども、やはり指数の特性上日経平均時価総額荷重ではなく額面ベースでの指数構成方法となっていますので、非常にインパクトが大きいと、そういった指数になっています。また銘柄数も225銘柄と限られていますので、新規で採用されたり除外になるような銘柄というのは大きな動きを見せる傾向にあります。タイミングとしましては、今回3月発表があったのが5日水曜日の引けですので、株価の反応としては6日に初めて対象の銘柄が正式に新規採用あるいは除外となった上で取引がされた日となります。一方で指数の入れ替え対象となる日に関しては月末最終営業日の引けのタイミングですので、おそらく最も大きな出来高がついてくるのはこの31日の取引時間、そして最後引けにかけて大きな約定がつくと思いますので、そのあたりで利ザヤを狙っていくというのが面白いイベントになってくるんではないかと思われます。それでは具体的に日経平均がどのように算出されているか、日本経済新聞社が公表している算出要領についてご覧いただきますと、こちら主に銘柄選出の柱となる2つのテーマですね。まずは1つ目、流動性について。こちらは2ヶ月前の1月末、この時点での計測となりますので、そのタイミングでよりドンパチと大きな取引がされていた銘柄というのは流動性の順位が上がりやすい。そして半年に一度毎回計測し直しますので、例えば半年前に流動性の順位が高い順位だったにもかかわらず、今回は下がってしまったというようなことも往々にしてあるわけです。そして具体的な流動性の順位としては、まず除外の方ですね。流動性の上位450銘柄。これに入らなくなれば、後ほどもう一つの選別テーマであるセクターバランスに関わらず、強制的に除外となります。逆にまだ採用されていない銘柄のうちでも流動性75位以上に含まれている場合というのは、同じくセクターバランスに関わらず自動的に採用を決定するというような、一応要領上はこのように書いてあります。ただ一応と申し上げているのは、日経新聞社が実際にこのランキングというのを出してくれているわけではなくて、計算方法に関しても流動性の計算というのは算出する人間によってある程度ブレは出てきますので、計算してみたところ、この75位であったり450位というところのボーダーをタッチしているにもかかわらず、採用や除外の対応がされなかったとなっても、一応日経新聞社に対してクレームをつけることはできません。そしてもう一つの選別テーマについてはセクターバランス。これが非常に抽象的な内容となっていまして、日経新聞社が定義する業種、技術、金融、消費、素材、資本財その他、運輸、公共と、この6つのセクターの中で、理論上225銘柄を適切に配分していく。その配分するときに流動性順位を使うといったような定義になっています。それでは具体的にどのように計算されていくかご覧いただきますと、こちら。一番左が先ほど申し上げた6つの業種。そして流動性を1つ目のテーマで順位付けしましたけれども、上位の450銘柄をまず取ってきます。それをですね、各6業種、どこに区分されている銘柄かというのをそれぞれカウントしていくわけですね。そしてこれを割るにすることで225銘柄、各6業種に割り振るべき適正な銘柄数と、そういった概念で各業種での目標となる銘柄数を決めているわけですね。一方で現状組み込まれている225銘柄というのはこちらの各業種の銘柄数と理論上適正となる数を差し引きすることで、各業種で余っているのか不足しているのかというのがわかるわけです。ということで具体的な計算を今回してみますと、長らく同じような状況が続いているんですけれども、上から3番目の消費という業種が圧倒的に不足しているマイナス19銘柄。ですので、新規採用をする際には、流動性順位の絶対的なボーダー75位を上回っていない限りは、なるべく消費の業種に属している銘柄を日経平均としては採用したいわけです。逆に最も余っている銘柄というのは技術 9.5 銘柄過剰になっていると。とはいえ消費が圧倒的に不足している分、他の5業種に関してはいずれも
ほぼ適正値かあるいは上回っているというような状況ですので、除外に関しては消費以外であれば除外しやすいといったような状況になっています。その上で、今の計算をして何の役に立つのかというと、現時点ではもうすでに正式な入れ替え発表というのはありましたけれども、この発表がされる前にですね、予想を立てて、おそらく採用されるんではないかといった銘柄を先回りして買ったり、除外されそうだなという銘柄を売り立てておくというような、そういった戦術、あるいはヘッジファンドが実際にそういうことをしているわけですね。そしてその予想の段階に関して、各証券会社も次の日経指数の入れ替えでどの銘柄が対象になるのかというのを、それぞれ1月から2月にかけて各社の予想を出しています。そして今、正式な銘柄が対象として発表されたときに、その予想が当たっていたのか、外れていたのか、あるいはどの証券会社がより近い予想を出していた優秀なデータの持ち主なのかというのを、ここではご覧いただきたいと思います。そうすると日経平均の半年1回の入れ替えで、まず入れ替えの数というのは最大で3銘柄となります。そして今回の入れ替えに関しては、各社とも2銘柄と予想していましたけれども、これはですね、未採用あるいは採用されている中での流動性順位に著しくボーダーにタッチしているか、あるいは結構内側に寄っているかというところも踏まえながら、例えばボーダーにタッチしている銘柄が全くなくて、未採用のうちの流動性順位上位が消費関連の銘柄が一切ないと、そういった時には入れ替えというのはしにくいわけです。逆にですね、採用されている銘柄の中で流動性順位が低い銘柄、ボーダーにはタッチしていないけれども、下から並べていった時に消費関連の銘柄ばかりが並ぶといったようなことになると、今度は不足している業種ですので除外しにくいわけです。そういったバランスを踏まえながら、今回対象となる入れ替え数というのは3なのか2なのか1なのかという予想ということで、各社今回は2銘柄と予想しましたが、全社外れて1銘柄のみの入れ替えとなっています。そしてその入れ替え対象となった銘柄がハイライトをつけている銘柄ですね。新規採用がベイカレント、除外対象が三菱倉庫となっています。ただ正式発表前の予想の段階では、ベイカレントとシフトが各社採用されるというような予想をしているわけですね。そしてこの3社証券会社ともすべてベイカレント、シフトの2銘柄で採用の方は一致していました。補欠の候補としてはパンパシフィックであったりシマノといったところが並んでいますが、採用に関してはこれらそこまで有力ではない候補というふうに予想されていました。また一番左のベイカレントのところには米印ついていますけれども、予想の段階でベイカレントが採用される場合は2分の1ずつ2回に分けて3月と次の9月に組み入れをされるというふうにそこまで言及して予想がされていました。流動性順位の高い銘柄を新規採用はしますけれども、日経平均の額面方式での指数構成となると、それなりにインパクトが大きくなる。そういった銘柄は2分の1ずつ2回に分けて採用するといったような措置が取られています。今回のベイカレントもその対象となりました。また、日興証券とみずほ証券が予想しているパンパシフィックインターナショナル。こちらに関しては、今回の採用ではあまり有力ではない補欠候補程度ではありましたけれども、右側のみずほ証券が述べていたように、ついている米印は別の意味で、除外の方のセブン&アイ・ホールディングス、これが上場廃止となった場合に、その入れ替え候補としてパンパシフィックインターナショナルを挙げているといったような意味合いです。ちなみにセブン&アイ・ホールディングスに関しては、別の臨時動画として出すべきかどうかというぐらい、非常に上場廃止かあるいは継続かについて議論が紛糾しているという状況ですけれども、そしてあいにくこちらの銘柄は消費関連の銘柄ということで、万が一上場廃止になった場合は穴埋めとしてどうしても消費関連の銘柄を入れたいというふうになるわけです。このパンパシフィックインターナショナルが現状有力候補として入ってくる高い流動性順位の位置にいるのであれば、セブン&アイの動向あるいは9月の次の入れ替え、どちらが先に来るかはわかりませんけれども、こういったところ先に入っておくというのは少し中長期的な鞘取りの狙い方にはなりますが、様子を見ていっても面白いかもしれません。一方で除外の方の予想に関してはかなり銘柄が割れました。日興証券に関しては三菱倉庫を筆頭に挙げて非常に優秀な予想というのも、すでに採用されている銘柄を流動性低い順に並べると、一番上に来るのはカナデビア、昔の日立造船ですね。これが除外の筆頭候補に上がってくるわけですけれども、それを外してですね、
2番目の三菱倉庫を最有力に挙げたというところは非常に予想力高いんではないかと思います。一方で大和証券に関しては流動性低い順番に並べた時に採用されている中で最も取引量が少ないカナデビア、そして各社とも2銘柄入れ替えと予想していましたので、2番目に流動性が低い三菱倉庫ということで、当たりの範疇には入ってきたというような状況です。一方予想がひどかったのはみずほ証券。何を思ったかはわかりませんが、流動性の低い順番に並べた時に入ってくるようなカナデビアあるいは三菱倉庫というのをすっ飛ばして、シチズン、徳山、強さ、この3銘柄の中からシチズンが最有力、次いで徳山と GS 湯浅、3銘柄のうちの2つが選ばれるんではないかというような言いぶりで予想をしていました。これがですね、とんでもなく外してしまって、少しみずほ証券の流動性順位の付け方というのが怪しいんではないかというような疑念を持たれるような予想ではありました。さらにですね、みずほ証券レポートを予想で出していて、今申し上げた通り、3銘柄のうちの2銘柄が選ばれるんではないかといったようなざっくりした予想でしたけれども、全然違うところから三菱倉庫が選ばれてしまったということで、その発表がされた後に下の段のレポートが出たんですが、要因としては流動性順位という一つ目の選別テーマよりもセクターバランスを勝手に優先的に重み付けしてしまって、超過数の多い技術セクターから選ばれるんではないかと思っていたようですが、先ほどご覧いただいた通り、はっきり言って消費の大幅な不足以外は、他の5業種からはどれを選んでもさして大差ない超過という状況ですので、この予想の仕方というのは非常に勇み足ではないかと思われます。勝手にサプライズであるというふうに言っていますけれども、他の証券会社2社に関しては、ちゃんと三菱倉庫を入れていますし、除外候補銘柄リストの2番目に三菱倉庫を掲載していたと、このリストに関しては流動性の低い銘柄順に並べた時に2番目に三菱倉庫が来ていたというだけであって、みずほ証券の予想とは関係ありません。ですが、リストの2番目に入っていたのを掲載していたことを、さぞ自分たちが正しかったかのように書くのは、これいかがなものかと思われます。さらにですね、今回掲載していませんが、上のレポート、予想の段階では、2人担当の方が書いていたんですけれども、下の結果が出てからの外してしまったと分かった時のレポートは1人しか書いてないんですね、名前が。これはですね、ちょっと名前消された方、どうしたんやろうと。ちょっと恥ずかしかったのか、わかりませんけれども、もう一人の方になすりつけるようなことはしない方がいいんではないかなといったところですね。そこまで言わんでもええやないかというところでもありますけれども、なんでそこまで言わなあかんかと言いますと、そもそもですね、予想の段階で除外されますよと言われているような銘柄からしたら非常に迷惑なわけですよ。今回で言うとシチズン、徳山、実用さと挙げられて、そこのホルダーたちというのは、先回りして売ってくるようなヘッジファンドがこの予想を見て、仕掛けてきたらめんどくさいことになるわけですね。株価が指数イベントによって押し下げられるといったようなことになるわけです。後ほどご覧いただきますけれども、予想と正式発表でまたいだ時に株価の反応というのが非常に顕著に出てくるわけです。あまり競馬の順位予想みたいにホイホイと独自の選別基準の重み付けしちゃって外しちゃうというのはあまりよろしくないわけですね。ということで話が長くなってしまいましたが、具体的なデータ、どのような取引数量が今後発生するのかというのをご覧いただきたいと思います。まずは除外の方ですね。三菱倉庫が流動性順位低い方から2番目で除外対象となりました。そしてその他除外予想として上がっていたカナデビア、徳山というところもデータとして比較してみたいと思いますが、三菱倉庫を除外した時というのは、おそらくですね、三菱倉庫はこの3銘柄の中でもパッシブ運用、指数連動型の運用において非常に大きな比率を占めています。一番右側、対流通株となっている比率のところですが、49.5% が指数連動型の運用になっている。つまり日銀が投資している ETF や年金運用といったところが三菱倉庫の流通株のうちの半分を占めてしまっているというわけですね。そしてその一つ左、出来高換算した時の日数52日分ととんでもなくインパクトでかいので、三菱倉庫のホルダーに関しては今回の除外は3月末まで結構苦しい展開、3月末までか下手したら4月に入ってもかなり下押しの圧力が来るかもしれないと、わかりませんけれども、そういったようなデータになっています。そして右から3番目の想定売買金額、こちらは三菱倉庫751億円と書いていますので、
売却に関してはこれぐらいの規模感。今回対象となる入れ替え数が1銘柄となりましたので、もしカナデビア選んでいると58億円しかないと。そういったところも踏まえると、1銘柄どれか選べと言われたら、三菱倉庫になりそうと。そんなところでしょうね。あまり想定売買金額が少ない58億円しか売却しないと、今度採用の方で数千億円買い付けになりますので、他の銘柄も売ってお金を作らなければいけないといったような状況になるわけです。ただ、今回に関してはその逆を行く売り超過で他の銘柄が買いになるというような状況になりました。というのも、何回か前の動画でご紹介した通り、ファーストリテイリングが再び 10% のキャップ比率、つまり上限となる比率を超えてしまったので、再び係数を 0.1 下げられる。つまり、構成されているうち 10% が売りになるということですね。これでだいたい3500億円ぐらいの売りが出てきます。具体的なデータに関してはこちら。半年前に 0.9 の係数に変更されて、今回は 0.8 まで引き下げられます。前回に関しては、なんなら1回係数を引き下げても 10% を再び超えてるんではないかというようなぐらい、ウェイトが超過していましたので、2段に分けて書いていますけれども、結局1個ずつ調整が入るということで、今回の対象となるのはマイナス700万株程度ということで、売りに関しては4000億円程度の売却が出てきます。また一部の証券会社で除外の予想がされていたカナデビアや徳山、こういったところの銘柄に関しては、除外を免れたということで、逆に正式発表後跳ね上がっているというような結果、後ほどご覧いただきたいと思います。今度は新規採用の方の銘柄ですね。予想に上がっていた3銘柄も踏まえて、ご覧いただきますとこちら。流動性順位に関しては、ベイカレントの116位、シフトの118位と、ほぼほぼ変わらない順位でしたけれども、インパクトに関しては一番右側ですね。非常に大きな差が出ています。右から2番目の出来高換算日数だと、ベイカレント27日、一方でシフトは2日弱と、額面の金額がですね、それなりに差が出ていますので、だいぶ想定売買金額も少ない、5分の1程度ですね。この影響が出ているかと思います。ベイカレントに関しては、この出来高に対する買い入れ株数というのがあまりに大きすぎるので、半分ずつ採用ということになりました。そして採用がだいぶ期待されていたシフトですね。各社とも2銘柄目に挙げていましたが、これが今回は非採用となりましたので、株価のインパクトとしてはだいぶマイナスの方に出ているといったような状況ですね。そして今回の買い入れに関してはベイカレントの1700億円。この半分ですので約900億円程度。ということで先ほど売りでは2銘柄4000億円程度出てくる計算ですので、だいたい3000億円の売り越し額というのがそれ以外の銘柄に行き渡るといったような状況です。さらにこれ3月31日ということなので、その2日前ですね。また別の動画でもご紹介しますけれども、日本株で最も大きなインパクトが出るテーマのうちの一つ、配当の再投資ですね。3月末に配当が出る銘柄というのが日本株の中では一番圧倒的に偏って多いですので、各運用機関が受け取る配当、これを再投資するタイミングに被っているということで、3月末に関しては非常に大型株について資金移動というのが期待されるような、需給的には大きな波が来るタイミングとなります。どの銘柄が恩恵がありそうかというのも、できれば後ほど計算して別の動画でご紹介したいと思います。それではこの後、さや取りを狙っていく銘柄なのかどうかというのも踏まえて、発表直後の各銘柄の反応をご覧いただきたいと思います。まずは日経平均3月6日の動きですけれども、このややプラスの 0.77% と、週末にかけて下げていく直前のタイミングですね。ここで上位の変化率と下位の変化率の銘柄を順番に並べています。そして一番下のランキング、マイナス 4.84% とかなり大きな下げを記録したのが、除外発表された三菱倉庫となりました。やはり日経平均のうちの指数連動型が 50% 近くを流通株占めているような銘柄となると、事前予想が入っていたとしてもそれなりにインパクトは出てきそうということで、この後も引き続きそれなりに大きな下げの圧力というのが予想される展開となっています。今度は逆に新規採用銘柄の反応についてご覧いただきますと、こちらはトピックスの騰落率上位と下位の10銘柄ずつご覧いただいていますが、一応ですね、日経平均採用されるにはプライム上場というのが必要となりますので、おおむねトピックスのランキング見ているとカバーされているというわけですけれども、その中で下落率2位のシフト、これがマイナス 6.3% と
なんなら三菱倉庫よりも大きな下げを記録している。事前に採用が予想されていたにもかかわらず、選ばれなかった場合のインパクトというのは短期的にはかなり大きなものというふうになりましたが、このランキングもう少し下に引き伸ばしたいと思います。そうすると13位のところですね。今回採用が決定したベイカレント、こちらに関してもマイナス 3.49% と、事前に予想されて、しかも採用もされているのに大きな下げを記録した。これはですね、典型的な事実で売れというタイミングですね。予想の段階でベイカレントが採用されるんではないかというのがかなり角度の高い有力視されていたものということで、先に入っていたような仕掛け、指定筋が正式発表をもってある程度利確をしているというような動き、それに加えて半分採用ということで実質需要としては半分になっていると、それも予想はされていた向きもありますが、フルで今回採用されるといったような期待があったのかもしれません。これも大きく下げていますので、この後月末にかけてはベイカレントがどのような動きしていくかというのが非常に気になるところではあります。ちなみに3月5日の引け後に発表されて、3月6日の最初の反応というのはかなり大きな買いの需要が入りましたが、そこを利用して一気に押し下げていくと、ほぼ15分30分ぐらいの間には前日比マイナスと、そして3月6日引けにかけてはじりじりと下げていく展開。おそらくこの予想の段階、3月5日発表されるよりも前に指数イベントを狙っていたようなポジションというのがある程度消化していかないと、月末にかけては純粋な需給という意味で上がってこないんではないかというふうに考えているところです。そんなに長くはかからないと思いますが、相場点全体というのがなるべく持ち直してこない限りは少し入りづらいような下げ方ですね。とはいえこれ3月7日載せていませんけれども、金曜日見ているとベイカレントに関しては少し下がるたびに小ロットでの購入というのが機械的に散見されるような状況ではありましたので、この動きというのがおそらく証券会社からの買い集め関連とも考えられますので、そのあたりがもっと活発になってくるような出来高盛り上がってくるタイミングであれば、月末にかけて鞘取りができるかもしれないといったような状況ですね。月末にかけて一切あまり活発になってこないということであれば、もう最終日一発で日中ですね、デイトレというような形にはなりますが、そういったところも考えなくもないですが、引けに関しては必ずあまり引っ張らないことをお勧めします。というのも、最後の5分間、15時25分から15時半にかけては、今はもうザラバではなく、クロージングオークションと言われていて、買いと売りの数量をすべて一括に集めて最後30分にガチャンとぶつけるというようなやり方に変わっていますので、25分まで引っ張って持ってしまって引けなりで出しても、もうそれはどこの値段でつくかというのが、その5分間の需給に占められてしまうと、ある程度ギャンブル性の高いような状況にはなるかと思いますので、あんまり、ちょっと心臓には良くないというか、例えば証券会社が実需以上に買い集めてしまったなという場合には、このタイミングで売ってくる可能性もありますし、採用される銘柄だからといって必ず引けに上につくという限りはありませんので、なるべく引けにかけて上がっていくようであれば入っていきたいけれども、クロージングオークションまでには閉じておきたい。そんなところでしょうか。そしてその他の銘柄も一緒にご覧いただきますと、こちら3月の5日から6日というのは右側のガクンと落ちているところですね。例えば黄色のシフトですと、採用期待があったにもかかわらず選ばれなかったということで大きく下げているこのタイミングが3月の6日ですね。そしてベイカレントに関しても今ご覧いただいたようにオープン直後は上がりましたが、だらだらと下げる展開ということで、この後需要の買いが盛り上がってくるかというのが注目点、出来高とともに推移を観察したいところです。そして当チャンネルではパンパシフィック、これが非常に気になっているところ、こちら1ヶ月間ずるずると下がっていく展開ではありますが、セブン&アイもしくは次の採用、こういったところを少し狙っていって先回りしていくのも面白いかもしれないと、すぐに3月末めがけてというテーマの銘柄ではありませんけれども、合わせて観察していただけると面白いかもしれません。逆に採用候補だった銘柄、カナデビアや三菱倉庫徳山、そして大熊までご覧いただいていますけれども、除外が決定した三菱倉庫、黄色の線ですね、これだけが大幅に下がっている。やはりパッシブが占める割合が大きい銘柄のうち、予想というのが結構多岐にわたっていましたので、その分の反動もあって下がっています。なんなら3月3日にかけては
若干上がってきてはいましたので、もしかしたら除外にならないかもしれないといったようなベットをしていた投機家もいたかもしれません。一方で、除外を免れたカナデビア、徳山、大熊、どの銘柄に関しても、発表直後の3月6日というのは非常に大きな上げを記録しています。とはいえ、この後3月31日にかけて、三菱倉庫以外の銘柄でできることというのはあまりないと。なんなら予想前の段階で外れると言われているけれども、選ばれないといったようなギャンブルをするには良かった銘柄と言えるかと思います。ということで、今回は日経平均の入れ替えインパクト、具体的な買い需要の数量、あるいは採用銘柄、除外銘柄の動き、そして3月末にかけてどのようなところを見ていけばいいかというのをご紹介いたしました。ETF であったり、投資信託、年金運用といったところが日経平均連動をして運用しているファンド、これが3月末に買い付けに来ますが、正式発表から入れ替えの当日3月31日まで証券会社がこちらの株券を買い集めてファンドに受け渡すといったような機関投資家の動きが出てきます。3月31日より前にはだいたい7割から8割、そして事後に不足した場合は2割ですけれども、ペイカレントは半分採用ですので、今回不足するかどうかというのは少し疑問点が残るところ、もしかしたら集めすぎて下がっていくというような可能性も考えられますので、そのあたり相場の上げ下げ、あるいは出来高の盛り上がり方、約定の仕方ですね。機械的にポンポンポンと買い上がるような動きが定期的に出てくるようであれば、機関投資家がバックにいるんではないか、そのような観察眼を持ってですね、さや取りを狙っていけばよろしいかと思います。コメントでですね、どうやればいいかわからないといったようなことありましたので、少し具体的に今回は長めにご説明しましたが、ここまで最後までご覧いただいてありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。